晴らしい景色ですね。水が私たちを歓迎しているようです。本当、こんなの私の時代じゃ考えられないわ。じゃが美しい花にはトゲがあるというぞ。美しい水にも毒があるやもしれん。水質なら問題なさそうですよ。ラピードさんが匂いを嗅いだ上で舌を湿らせていますから。拙者もたまらず水浴びがしたくなってきたでござるよ。どうしたんだラピード、急に水辺から離れたりして。犬は水が苦手なことが多いですし、飛び込みを警戒したのかと。違うよミント、多分カエルだしを想像して舐める気なくなっちゃったんだよ。どっちにしても飛び込みにくくなってしまったでござる。Thank you.
ざわざ僕に駆られに来たのかい。
らかに帰りなさい。なんじゃって。わざわざ僕に駆られに来たのかい。凍らせちゃうよ。波に乗っていくよ。凍らせちゃうよ。
安らかに帰りなさい。なんちゃって。わざわざ僕に駆られに来たのかい。罪だよ。
波の記憶を凍らせちゃうよ。Boom.